教室で先生と男の学生が話しています。先生は何を持っていきますか？先生、明日みんなで近くの公園で花を見ながらお昼を食べませんか？いいですね。何を持っていきましょうか？お弁当は公園の近くのスーパーで買います。飲み物はもう買いました。そうですか。じゃあ、私はお菓子を作って持っていきますね。そうですか。先生は何を持っていきますか？